開始ボタンを押しますね。いきます。はい。こんにちは。未来に残したい授業、大丸理子です。このチャンネルは普遍的な問いに対するお考えをお持ちの方々にお話を伺い、一緒に考えていくチャンネルです。今日は社会思想研究をされている酒井隆先生をお招きしています。酒井先生、こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう先生をですね、今日ここに背景に出しているこのブルシットジョブの謎という著作を書かれているんですけど、あのブルシットジョブっていう本は皆さんも聞いたことあるかもしれないんですけど、グレーバー、デビッド・グレーバーが書いた本で、あのデビッド・グレーバーの数々の著作を翻訳されたり研究されている、もうそれだけじゃないですけど、のが酒井先生でです、はい、で今日はですね、先生社会思想を研究されてきたということで、この本からも人類学の知見ですとか哲学とかもちょっと入ってたり、まあ、なんでこのような体制が起きてなくならないのかっていうことが書かれていて、すごく面白く拝読したんですけど、この本にまつわる、まあ、ブルシットジョブとは何なのかですとか、どうしてそれが問題なのになくならないのかですとか、そう、まあ、資本主義社会のその仕組みですとかをお聞きしていきたいと思っています。よろしくお願いします。はい、とですね、じゃあ、早速このブルシットジョブという単語を、まあ、聞いたことはあるかもしれないけど、どういうことだろうって思っている方も多いと思うので、まあ、ブルシットジョブとは何なのかというところからまず伺っていきたいと思います。はい、いかがでしょう先生。はい、よろしくお願いします。ブルシットジョブ、そうですね、この本が、本として出たのが2018年ぐらいですかね。あ、そう書いてありました。はい、こうその元になったこう小さいエッセイが、うん、エッセンスをこうまず大胆な仮説ですからね、うん、とりあえずこう、エッセンスだけ短い文章にして、うん、まとめたやつをウェブマガジンに上げたんですよね。これが2017年かな、うん、それがこうどうなのかなと思ってたら、こう思わぬ世界的な反響があって、でそれをこう元にしてこう膨らましたのがこの本、うん、これですね、この本になるということですね。でまあ、もともとだからこのブルシットジョブっていうのが彼の頭にこう浮かんだ、アイデアがね、こうバッと浮かんだということなんですけども、うん、まあ、ブルシットジョブっていうのは基本的にはまあもう、あ、これね、どう訳したらいいかっていうね、最初は日本語にしようとしたんですけど、クソどうでもいい仕事、クソしょうもない仕事、クソどうでもいい仕事、でもね、なかなかこうニュアンスを伝えきれないなと思って、もうブルシット結構これ出る前から若干話題になってて、でもうブルシットジョブで広まってるようなところもあったんで、もういいかと思ってブルシットジョブってそのままカタカナにしたんですけど、基本的にでももう本当に一番最初の最小限の意味を言うとするなら、このクソどうでもいい仕事でいいと思うんですね、うんうんうん、いい仕事もうクソどうでもいい仕事なんでしょう、もう本当になんでこんなエクセルにこんなもうどうでもいいような数字をとかこうあれを表を数字打ち込んだりね、表を作ったり、うん、でそれをこうなんかもどうでもいいような書類をねこうたくさん作って、うんうん、でなんかもう皆さんも多分仕事のうちでそういう
こんなの何の意味があるんだよ、こんなのなんかもう単にいじめなんじゃないかっていうのはね、うん、思われるようなね、こう仕事の割合がどんどん増えてるっていうのはね、あの実感として思ってるんじゃないかと思うんです、うん、すごくね、初発のレベルではそういうイメージを持ってもらえばいいと思います、うん、はい、ありがとうございます。これ冒頭の方にそのブルシットジョブが出された経緯が書いてあるのと同時に、そのどれぐらいの割合の人が自分がブルシットジョブをしているかっていうアンケート、世界でオランダで行われた世論調査ですかね、それがなんと4割もの人がそう思ってるっていう、自分の仕事はブルシットジョブであると思っているっていうことが書かれていて、まあ、驚くと同時にそれ悲しい現実というか、この今のこの社会って何なんだろうとも思って、はい、読み進めたんですけど、まあ、かなりだから多くの方が実感としてこれを抱いてるっていうことですよね。そうですよね。日本だとどうかなとも思ったんですよね。日本は、うん、この本の中でも分析されてますけど、ブルシットジョブっていうのが蔓延する一つの要因としては、うん、仕事っていうのはそれだけで価値があって、うん、しかもそれが、苦痛であればあるほどその人間の当野というか、その人間を鍛えてくれる、その人間の前にしてくれるっていうようなね、うん、感が、ヨーロッパの中に脈々とあって、それが資本主義によって発生されて、こう盗作が広がっていくと、うん、苦痛であれば、仕事は苦痛であればあるほどこう価値がある。日本でそういう工作者価値が近代になってめちゃくちゃヨーロッパ以上に強くなったかもしれないので、うん、もしかするとあんまりこういう問題設定って、どれぐらいこう受け入れられるんだろうかと思ったんですけど、うん、基本的にはね、ここまで反響があるっていう、我々もちょっとびっくりしたんですけど、うん、ある程度はこうここでこの本とかで分析されていることがそのまんま日本にスライドできるかっつったら、それはこれからいろいろこう検証されていくでしょうけど、でも基本的な部分はもう共鳴してるんだろうというふうには思います、うん、はい、そう思います。私の夫がこのブルシットジョブの一例として挙げられている職業なんですけど、彼に聞いてみたら、こう書いてあって、そういう実感ってあるって聞いてみたら、めちゃくちゃあるって言ってて、だから、あ、そうなんだって、身近なここにもいたっていう感じで、ちょっとすごいこの本の内容を切々と説明したんですけど、彼に伝えたんですけど、まあ、かなりそのホワイトカラーと呼ばれる人たちの仕事の中でも、かなりこうした、まあ、なんでこれをやってるんだろうって、これって本当は不要なんじゃないかっていう実感ってあるみたいですよね。それはその、まあ、それがそうした実感があるのに、なぜなくならないのか、なぜそうした仕事が絶え間なくあり続けるのかっていうのを今日お伺いしていきたいんですけど、先ほど先生がおっしゃったみたいに、そのプロテスタンティズムじゃないですけど、まあ、ヨーロッパでの、 そのキリスト教文明というかの中で培われた、まあ、仕事というのは本来は苦役であると。で、その苦役を頑張ってやっていくことによって自分の価値が高まるみたいな価値観が大元なんでしょうか。基本的にはそういう価値観が、うん、仕事は苦役であると、うん、というのは同時に創造性に関わる、うん、なんとなくこう物を作るというイメージに、うん、なるでしょう、うん、こういういくつかの要素っていうのはこうヨーロッパで生まれて、それが資本主義によってこう活性化していくっていう、より強化されていって世界観そのものにこう展開していくわけですけど、うん、ブルシットジョブそのもの
をこうあんまり問題にしないような背景ではあるけれども、基本的には、うん、そういう価値観が生んだものではないんですよね。直接に生んだものではなくて、むしろ資本主義とその展開が生み出していった、うん、そういう価値観を、 価値観をこう利用しながらこう生み出して増殖している、増殖しているという、うん、ところになるんだというふうに思います。はい。なるほど、そうか。そのまあ、キリスト教的な創造と、まあ、仕事が区域っていうのがベースにあって、そこに資本主義 の、まあ、そのマルクスとかが言ってたような資本家と労働者とか、そういうシステムが駆動、なんというか相まって発生していったっていうことですか？そうですね、それがこう資本主義を形成していく一つの要因、そういうモラリズムっていうものが、うん、こうプロテスタンティズムなどを介してより強化されていって、うん、それがこうまた資本主義をこう形成に一役買って、さらにこうどんどんドライブさせていくっていうような要因にはなるんですけれども、うん、でも基本にこうブルシットジョブっていう現象がここまでこう、広がっていく、当人たちが何らこう自分たちは社会的に寄与しているという実感がないような仕事、うん、を自分でも感じているというような、うん、現象がここまで広がっていったのはこの今の現象ですよね。現代的な現象、うんうん、ということになるんですね。そうか、まあ、だからなんだろう、マルクスとかが言ってた時代とはまた違った状態というか、あの頃は、そう、先生もこのご著書では、私これで初めてマルクス主義をなるほどって思えたというか、難しすぎて分かんなかったのがこの本で初めてちょっと分かった気がして、すごいそれも嬉しかったんですけどその頃その状況、マルクスが問題提起した状況とはまた違う新自由主義的なそのネオリベラリズムみたいなのが今のこのブルシッドジョブを特に生み出したっていう。背景はやっぱりこうネオリベラリズムって言われるような、うん、基本的には1980年代から、うん、70年代から始まってるんですけど、80年代、うん、90年代により展開して、今ではもう当たり前の支配的なこう考え方になってしまった、うん、イデオロギーや、あるいはそれを背景にしているこう社会の資本主義の新しいシステムが背景に、うん、なるということになるんですよね。でも、うん、マルクスが見ていたような19世紀の資本主義っていうのはまだね、資本主義は黎明期で、うん、むしろこう生産によってこう価値をこう形成していくっていうものを作ることによって、うん、そこから主要にこう利潤を得ていくっていうような発想が強い頃、うんね、ところがこうとにかく、仕事をこう作って、それを通してこう人に賃金という形で、うん、生活の糧を配分していくっていう、こういう、あるいはこれはまあ賃労働制っていうやつですよね人々がこう生活の糧を得るのに賃労働を介して、得るっていう形がこう支配的なありようになるのっていうのは基本的には資本主義以降なんですよね。でそれでもそれがものすごい支配的になってるわけじゃなくて、賃労働以外の形でこう生活の糧を得る人たちっていうのももういろいろいたわけですけれども、うん、いろんな時代にいろんな形でいろいろいたわけですけど、それがなんか我々の頭の中でもう主要な形態になっていくのが、
もうこの20世紀に本格化するこう工業化の中でこうどんどん人々がこう労働者になっていく、うん、あの賃労働者になっていくような、うん、あの社会の形態が条件になってますよね、うん、どんなこう自営の人たちがたくさんいて、うん、あるいはこう職人さんで、うん、誰かに雇われるんじゃなくって職人さんで個別にいろんなところと契約してこう、自分の技能をこう、うん、技能の成果を買ってもらうとか、あるいは、そうですよね、雇い主に雇われて、それでこう1日自分の時間を売り渡して、それによって、賃金、その対価として賃金を得ていく、うん、こういう形態ですね。これはもう我々なんか当たり前のように考えてますけど、うん、こういう形で生活をしていく、生活の糧を売る、やり方がここまで支配的になったのっていうのは、これはもう、まあ、20世紀になってからですよね。うん、うんちょっと僕の方までちょっと聞きたいんですけど、マルクス、第三は今マルクス主義が分かってない気がするっておっしゃったんですけど、はい、それでいいのかって気がするんですけど、これどう、どういうことですか。例えばそのマルクスっていうのは何を考えた人なのかっていうのって、まあ、こう学問とかやりだしたら必ず出てくる主要なキーパーソンマルクスじゃないですか。でもいろんなその本読んでも難しすぎて、ね、わかんないし、まあ、資本論とかももちろんまだ読めないしっていう状態が続いていたのが、先生のこの本の中で、まあ、グレーバーがマルクスを実は下敷きにしていたというか、グレーバーの思想っていうのはマルクス主義か、から立脚ではないけどすごい参考にして考えていたっていうところで、マルクスってこういうこと言ってた人だったんだっていうのが初めてこうストンと落ちてきたんですよね、先生のこの本の章、そのあそこの説明で。だから時間っていうものがその資本家にが搾取して、まあ、誰かの搾取によって資本家の利益が増殖していくっていう、それは聞いたこと当然あるんですけど、それを具体的になんか感じられたのがこれが初めてだったっていう感じでした、この本が。あ、時間で働かせて、時間の単位で働かせて、うん、その、不払い分をこう得ていくのが資本主義の基準の形態であるっていうのが、うん、はい、あ、そうですか。あ、それありがたいですね。でも、いや、私もです。あ、まあ、とにかくマルクス、うん、マルクスはもちろん難しいですし、うん、マルクス派の話もまあとにかくある一定のこう慣れがないと、うん、こうもう何つったらいいんでしょうね、読み進められないっていうか難しすぎて、どうですかね、諮問、うん、どういうことなんだろうってなっちゃうんですよね。それがすごい具体的に腑に落ちてきたっていう感じがしたんですけど、そのこの先生がねおっしゃっていて、本の中でおっしゃっていて、なるほどなって思ったのが、その管理側というか、だから働かせる側の一部の働かせる側の人たちにとっては、まあ、自営業であるとか職人的なその自立した労働者っていうのをとにかく解体させたかったというか、それが彼らの利益を生むには何だろう、その 自立した感じが邪魔だったから、だから監視体制の下に置くようにして、この賃労働体系がこう強化されていったみたいなことだったように、はい、感じたんですけど、その管理体制、管理監視体制っていうのが生まれた頃っていうのが、資本主義黎明期というよりもうちょっとだから後の話なんですか。ここは結構重要なところで、うん、20世紀に入ると、こうここでも書いてますけど、うん、
労働組合とか労働者の要求ってこう労働組合を通して、労働への解放を施行するようになるんですね、労働への解放って何かっていうと労働条件を良くしたり、つまり、もう労働新労働のこの体制っていうものはもう肯定した上で、その中で、賃上げ労働条件を良くしてもらう、いわば労働人間化するっていうんですかね、そういうような思考性が強くなっていって、それはますます我々のこう賃労働あるいは労働というものの価値そのものというものを疑わなくなっていくプロセスになっていくんですけど、19世紀から20世紀のある初めくらいまではここでも書いてますけど、労働からの解放という思考性も強かったんですね。賃労働っていうものは一種の奴隷制なんじゃないかっていう、直感が労働者の労働運動なんかを突き動かしてきたり、そういうモチベーションになってたりしたんですね。でこれを救ってたのはどちらかっていうとアナキズムとか、サンディカリズムと言われるようなある時点まではこう労働組合労働運動の中でもかなり勢力を持っていた、部分なんですよね。で彼らが志向していたのはむしろ労働からの解放、自由時間の増大をこう、目指していたと、より一点を置いて目指していたところがあるんですね。で、これやっぱりところがね、これなんでそういう路線がこうむしろ後退していくかというと、一つはやっぱりねマルクス主義の影響が強くなっていったからなんですよね。20世紀に入ってから、1917年のロシア革命がレーニンたちのロシア革命が成功してからは、マルクス派が圧倒的にこう力を及ぼすようになっていくんですね。それまではまだ労働運動の中でさっきも言ったけどアナキズムの影響とかも強かったんですけど、それ以降はもうほとんど、一部の地域などを除いてはほとんど力を持ちえなくなっていく。これが20世紀の一つの、最近までこうそういう趨勢にあったんですね。そうなるとますます労働からの解放じゃなくて労働への解放の指向性が強くなっていって、これがまたブルシットジョブの温床になっていくんですよね。ところがそれ以前までは労働っていう、なんでじゃあそういう、労働からの解放という指向性があったかっつったら、やっぱりね新労働っていうのはその初期の労働者の人たちにとっては、彼らは賃金奴隷制というふうにも言ってたんですね。19世紀、20世紀になっても言ってましたけどね、賃金奴隷制という言葉を使ってましたけど、基本的には奴隷とあんま変わんないっていう自由な生活だって見なしてたんですよね、多くの人たち、そういうふうに感じ取ってたんですね。でその一つの大きな要因はさっき大さんも言われたように、ここが一番のポイントなんですけど、どんなに専制君主の下でもどんなに抑圧的体制の下でも、基本的には中世から近代もある程度行くまでは多くの人たちっていうのはどんなに貧しくてもどんなに収奪されても自分の生産自分の労働は自分で仕切るっていうような、そういう体制の下にあったんですね。でこれは、労働家庭のイニシアチブを誰が握るかというような形でマルクス派は問う、まあ、これもここで言ってますけどね、労働家庭を支配しているのは誰かというような形でこうマルクス派は生産様式っていうね、こう人間社会の土台をなすものは何かってマルクスは生産様式であるっていうんですけど、生産様式の中にはいろいろ労働過程、生産過程、蓄積様式とかいろんな要素があるんですよね。でその中でも一つ鍵をなすのが労働過程を仕切るのは誰かなんですよね。で法制の社会ってなんかすごく抑圧的に見えますけど、それは抑圧的なんですけど、
あの労働過程を仕切ってるのは労働者なんですよ、労働者自身なんですよね、うん、でももうものすごい収奪していきますよ、うん、お上は、お上はいつも、収穫の後にやってきて、でそれで5校5民だとか6校市民だとかそういう形でかっぽっていくわけですよ、うん、でもお上は朝農民たちが何時に起きて何時から仕事を始めて何時まで、仕事をするまで、するかとかを決めたり、うん、どうやって仕事の手順を進めていくかを決めたりし、あのそれを監視したり管理したりとか、それによって生産性を向上させようとかそういう思考性は全くないわけです、うん、要するに放置されてそれはもう農民たちに任されてるわけです、うん、でこういうだからこう封建制的な生産様式においては労働者の労働過程は労働者自身がイニシアチブを持っているんですよね、うん、ところがその、その余剰をどうやってかぽっていくかって言ったらそれはもう目に見える形でお前らは、これだけ五分だと俺らは五分持っていくっていう形で、うん、もう目に見える形でかぽっていくんですよね。あるいは、ヨーロッパの封建社会 の、ある段階までは1週間の3日はお前自分たちの、畑をこう耕せと、あとの2日はうちの俺の領主の部分を耕せという形で目に見える形でね、それを全部差し召し上げられるわけですよね。そういう形で目に見える形で、彼らは余剰を持っていかれたんですよね。ところが資本主義社会になると、時間単位で一ところに集められて、すべて生産過程も管理されている中でコマとしてこう働くようになっていく。でこれがだんだん工業化が進んでいくに従ってこのように全てのこうイニシアチブを労働者が奪われていくんですね。でこれをマルクスはあるいはマルクス派は好んでプロレタリア化、要するにプロレタリア化の こういう過程をプロレタリア化っていうことを言うんですけどね、うん、でそれは二重に自由であるっていうふうに言うんですよね。二重に自由であるっていうのは、うん、土地から解放されているっていうことと、うん、あれあすちょっとね今ねいつもねこれね二重に一番基本的なことなんですけど、うん、プロレタリアの、ね、二重で意味で自由な労働者というふうに、うん、言うんですよね。でそれは自分こういう土地の金箔から土地にこう所属している、うん、ような状況からこう労働力として都市とかこう、うん、囲い込み運動とかで出されていって、うん、でこう丸裸になっていくっていうそういう意味での自由で、そして搾取される自由っていう、そうなると労働力を市場で売る、あそうだ、労働力をこう自分の商品、労働力が商品されるっていうんですよね、うん、そういう自由になることによって自分の労働力が商品になると、自分の労働力を商品として、売る自由がこう生まれてくるっていうことですね。それをマルクスは皮肉としてそういうふうに言ってるってことですよね。自由っていい意味というか悪い意味で使ってるってことですよね。皮肉ですよね。自分、うん、もう自分が禁縛されてる土地から解放されたということは、うん、生きていくためにはもう土地を失ってるんで、うん、自分を売るしかない、商品としてしかないっていう、うん、そういう自由ですね。つまり自由は隷属の条件なんですよね、うん、あらゆる人間の絆から
共同体の絆からこう解放されるということは、同時にもう誰かに従属しなければ生きていけないということだから、あの帰るところがない、例えば自分のかつての共同体であれば共有地とか、まあ、みんなそうです、皆さんそうですよね。これね、もっとなんかすごい今の人たち、今の我々にでもそんな無縁な話じゃなくって、例えば田舎に帰ったりすると、細々とね、こう自分の商店とか営みながらね、暮らしてる人たちが いっぱいいるわけですよね。で、なんでそういうことが可能になるかといったら、自分の家があり、でちょっとしたなんかこう土地があって、そこでなんかちょっとしたもの、うちの実家もそうですけど、ちょっとしたものを植えて、ちょっとしたものだったらなんかこう食べられるわけですよ、でそうすると例えばあんまりに職場でひどい目に遭ってたら、もう耐えられないって言ったら帰ることできますよね、その辺のそれでやめてやるって言った瞬間に、もう翌日からこう、もう路頭に迷うってことはないですよね、だそういう点では、まあやめてやるっていうことも可能になるわけですけれども、それがなければもうどこまでも連続せざられないですよね、でこれがこう当時の、プロレタリア化というように、資本主義の黎明期にプロレタリア化という形で都市にこう出ていって、こう工場労働をせざるを得なかった多くの人たちが感じたことなんですよ。だから自分たち奴隷だというふうに感じたわけですよ、だからこそ賃金奴隷制という言葉が、説得力を持ったわけですね。要するに奴隷だと、俺たちは、自由だ自由だとか、その資本主義を正当化する学問である経済学なんかの学者たちは言うけど、俺たちの自由っていうのは、要するにもう誰かにもう全てをこう剥奪されて、誰かに自分を商品として売る自由しかない、しかもそれはそうせざるを得ない、ということなんですよね、ここでも書きましたけど、19世紀っていうのは、でもね、それはうまく、やっぱりね、みんながみんなすぐね、こう従順になったわけじゃないんですよ。19世紀だからもう、とにかく初期は労働者たちが言うことを聞かないわけですよ。自分の好きな時に来て、自分の好きな時に帰る。でここでも挙げてますけど、パリでは19世紀の中盤ぐらいまでは、聖なる聖月曜日っていう聖なる月曜日っていう風習が残ってて、もうみんな、木曜日ぐらいはもう金曜日ぐらいからそわそわし始めて、土曜日はもう飲み始めて、で日曜日は飲んだくれて、で月曜日もそのまんま居酒屋に続けて。フラフラになってようやく仕事始めていくみたいな、そういうまだまだそういう自分たちが労働というものは自分たちの仕事というものは自分たちが管理するんだと、自分たちのもんだというような気風が強かった人たちが、そういう新しい資本主義の管理方式とこう激突するんですよね、でそのまんまそれが20世紀になっても労働からの解放という思考性とこう結びついたんですね。それをより組み立てるのはアナキズムなんですね。それがそういう戦いというか、労働者のだから自分の裁量でっていう要素があったのに、なんでだんだんもっと監視体制が強化されちゃったというか、監視お互いを、しかもその労働者雇ってる人だけじゃなくてお互いも監視し合うみたいなのになってっちゃったのは何がきっかけというか、どんな経緯だったんですか？一つはやっぱりこれはここまで来たのはやっぱネオリベラリズム、支配が強化されていったからだとは思いますね。で、ネオリベラリズムって一つそれがこう新しい体制として形成されるときに必須だったのは労働組合を潰すことだったんですよね。で、労働組合を潰して労働者を労働市場、労働力商品としてより潤化させていくっていう、
競争にさらして一人一人で競争にさらしていって、うん、集団でこう自分たちの労働条件上げていったり自分たちの、うん労働力の商品化されてこうあまりに無体にこう処分されたりねこう価格つけられたりとか、うん、競争させられてたり、好きなように捨てられたり放棄されたり、そういったことをこう自分たちで阻止したわけですね。防御したわけですね。労働組合の役割ってそういうところがあったんですね、一つは。それをネオリベラリズムは市場の論理でもって全てをこう個別化して全てを競争する人間として描き出しながらバラバラにしていくんですよね。これがすごく必要だったわけです。今ではまだねこう労働の権利労働一定こう賃労働体制を受け入れてその中で少しでも改良しようという動きの中にもやっぱりねこう労働の現場というものはなるべく自分たちがこう仕切りたいという欲求はまだ強かったわけですね。ところがそれをこうどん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 オートメーションであるとかさまざまな形でこう、労働者をこう自由に駒のように使うためにはそういった労働組合というものはよりこう解体されていかなきゃいけない、労働者が集団として自分たちをこう力を持つあるいは自分たちをこう自分たちの力で討議できるっていうような要素が強ければ強いほど、邪魔になっていくわけですね。でそれがますます我々をこう労働の、裁量というものを奪っていく労働過程から裁量というものを奪っていくというような過程の背景に一つあったと思うんですね。でもこれもね新書でも少し、注意を促しておいたんですけど、そういうなんかオートメーションで自分たちがガチガチにもうコマでしかないというようなこうあり方が一番当てはまったっていうのはやっぱり20世紀の中盤ぐらいの大混乱時代 でこれはもうチャップリンの例のモダンタイムスって映画見たことありますか？はい、いろいろ読んだことはあります。モダンタイムスに関して今コメントでもモダンタイムスのこと書かれてる方います。はい、そうですね、YouTube なんかでもね、モダンタイムスって言うと、そんな断片的なものはいっぱい出てきてきますんで、見てみます。要するにもう本当にオートメーション化が進んでって、1920年代、30年代、そのあたりですよね、こう大工業化、そしてこう分業化。工場の中でも合理的にこう分業をしていって人間の動作をこうまたこう合理的に機械のように細分化していってもう自分は何を作ってるか何をやってるかも全く理解しないままこうずっとこういう動作だけをやってなんかネジを巻いてるネジを締めてる労働者がチャップリンなんですよね。でノイローゼ実際あれはそういう労働者がいたからチャップリンはそれを題材にしてたんですけど、それが極端にある意味で労働過程から自分たちのイニシアチブを奪われている労働者の姿ですよね。もう何やってるかすらわからない、ただただそれを耐え抜くだけ、賃金のために耐え抜くだけになっている、自分がこう自分だけしかこう、発揮できない技能とか自分たちが苦労作り上げたものっていうような、そういうなんかある意味職人的なモメントみたいなものが一切奪われた世界ですね。だからこそそういうあり方をどこまで阻止するかがこう20世紀はこう攻防戦になっていくんですけど、でも一方でネオリベラリズムがなんでこう強いかっていうと、一つはあたかも我々がこう裁量できるかのように一人一人が自分を起業家にしていって、自分の人生を自分でコントロールできるかのように、こうそういうありようをこう差し出すからなんですよね。だから、言われてる時間
もう、これからは会社に依存する時代じゃない、自分の人生はこう、作っていかなきゃいけないと、投資もしなさいとか、キャリアをつけなさいとか、そういう形である意味で人間のこう自分の人生は自分でこう、管理したい、自分でこう裁量していきたいというような欲求にをなんかこうついてるところあるんですよね、そうやってこうそれまでの体制を突き崩していったというようなところあるんです、でもそれは一方でどうですかね、それはもうほとんど以前よりも従属を深くという、そういう状況にあるんですね。以前もっとこう向こうの思うがままに辞めさせられてこう、雇われて、で不安定だからますます文句が言えず、で文句言ったらもう使い捨てられて、というように、一方ではもう従属、マルクスが言ったようなもう二重の意味で何らのこう自分たちがこう今のシステムの中で報酬を得る、まあ、賃金でもいいですけど賃金を得る以外に生き方は剥奪されてるのに、ほとんど剥奪されてるのに、それを和らげる装置もなくなっている、いろんな形で福祉を充実させたりとか、こうあんまりこう労働、いろんなルールによってこう健康を破壊するような労働条件というものは阻止していくとか、利潤の論理っていうものをそう和らげていたようなさまざまなストッパーがこう剥がされているから、すごくね従属せられないんだけど、なぜかそれが自分の人生は自分でこう裁量しろというような、形でこう語られていくっていう、そういう複雑な状況にもあるんですよね。罠はね、だから難しいんですよね、今ね、なかなか。一見は自由に見えると、一見見ると、マルクスの頃よりも自由で、裁量も自分たちにあるように見えるけど、でも、その、守れなきゃいけない部分も守られてない状態での自由みたいな感じなんですかね。そうですよね、皆さんね、多くはこんな自由になったって感じてますかね。サラリーマンで一生をこう会社に縛られてっていうのは昔はねよく批判されて語られてましたけど、じゃあその会社の体制が崩壊してみんながね、ああ自由だ、ああ自由でよかったって感じてるのか、自分の自分はこれで自分で決定できるというふうに感じてるのか、おそらくそうではないですよね。そう思います。これ岩井勝人さんっていう経済学の方の本で読んだことがあるのが、本当はだからその見えざる手、神の見えざる手みたいなのが機能するのはある一定の部分が守られている、まあ、量化性、その貨幣の量化性みたいなことが書かれていて、理想状態が機能するには政府とかのちゃんと統制がない状態ではできないみたいに書かれてるのを読んだことあって、だけど今の、まあ、経済体制っていうのはなるべくその統制を入れないで自由状態にしてる方がいいんだみたいなのがネオリベラリズムですよね。そうですよね。だからそれは本当は守らなきゃいけない部分までも全部フリーにしちゃったから、もう余計辛いことになってるというか、なんかおかしなことになってるのかなとか思ってたんですけど、自由が、資本主義のマーケットっていうのは、市場というのは基本的に、これよく、市場の外部性とかいう概念もありますけど、市場化されない膨大な
領域にこう依存しながら、それをこう、あえて市場化しないことによってこう成立、当時で成立している、その市場の外部の世界の論理から見たら、本当に市場の領域っていうのはこんなに狭くて、それで過労死成り立ってるんだけど、市場っていうのはこう自分をこう、いろんなイデオロギーでもって過大評価してるんですね。ほとんどの部分はこう市場の原理によって成り立っているというふうな発想っていうのは、とてもこれはもちろん資本主義自体がそういうシステム、その中にいるとそういうふうに世界が見えてしまうというシステムでもあるし、それはいろんな形で経済学とかいろんな形でそれを正当化していくイデオロギーがあるんですよね。でそれはまあ明らかに環境がここまで優しく、人間にとって時々は厳しいですけど、環境がここまで深々と包んでいてくれて、お金、環境が生きていて、お前払えよ金とか言ってたらいちいちね、工場作るんだろう、俺にちょっと金くれとか、ちゃんと対価払えよとか言い出したら、資本主義なんて一本持たないわけですよ。でこれはまあグレーバー、人類学がこういう形でいつも人類学っていうのは黎明期から、まあ、これ社会学も似たようなところあるんですけど、こういう資本主義の経済学、資本主義とそれをこう正当化する経済学と対立しながら、それに対するオルタナティブとしていつも形成されてきたところがあるんですよね。だからこれはね、カール・ポランニっていう人類学者でもあり経済学者でもある偉大な人がいるんですよ。20世紀理論家がいるんですけど、彼は、市場、実は市場というものは社会によって成り立っているんだけど、社会によってかろうじてこう成立しているんだけど、市場いつもこの社会を掘り崩していく、資本主義的市場ですね。資本主義的市場というのはこの社会、自分たちを形成させている土台を自ら掘り崩していく傾向がある。いつも、社会からの資本主義っていうのはそうやってこう進展していくにあたって常に社会からの反作用をこうもたらしていくんだと。それはもう普遍的なもんだよ、資本主義の。つまりその市場の論理がこうどこまでもこう拡大していくことに対していつもこう反作用が起きていく、そして実は学説的なことに資本主義というのはいつもこの反作用によって救われているとへいうわけですね。そうじゃないと正直はもう自分で自分を食い潰していって崩壊してしまうということなんですよね。さっきも言いましたけど、それはもう資本主義の黎明期に労働運動が起きていて、でこう労働運動が強力になっていって、あるいはまあいろんなこうそれに付随するような社会運動なんかも強力になっていって、20世紀一回こう大恐慌によって資本主義っていうのはもう危うくなったんですけど、それどうやって救われたかって言ったらケインズ主義のような形で、むしろこう資本主義政府によってこう富を再配分し、市場の外から、市場の論理じゃなくて市場の外から再配分していくことによって労働者の購買力を上げていくことによって市場をより円滑に回していく、市場の自己再生をこう緩和していくっていうような、そういう経緯があるんですね。これも背景にはある意味で資本主義の市場の拡大に抵抗した勢力が資本主義を救うんですよね。それによって資本主義っていうのは救済されていくんですね。今のネオリベラリズム体制っていうのはその救済措置っていうもの、資本が自らをこう逆説的に救済していた非資本主義的ないしは反社会主義的なさまざまな要素っていうものをもう解体に解体を続けてきてるっていうところがあるんです。そうなるとこうポランニーが言ったように資本主義というのは自己解体していくという、そういう逆説のもとにあるんですよね。でこれもやっぱポランニーという人はどうぞどうぞ、はい、それ
分かってるのになんで止められないんだろうって思っちゃうんだけど、資本主義っていうのはそれは分からない。資本主義っていうのはこう短期の利潤を求めていく、うん、いつもこう成長しよう成長しようと、そうしないと資本主義っていうのは成立しないシステムなんですよね、うんうんうん、常に資本主義っていうのはこう自らこう利潤を得ていこう得ていこうという、うん、何でもどこでもいいから得ていこう得ていこうというような、あの利潤の確保を一瞬たりともやめられない、そういうことなんですよ、うんうん、あのやめてしまったら あれと一緒ですよ。よくねジジェクなんかもこういう例え出してたかもしれないですけど、あの、うん、トムとジェリーとかでよくあるじゃないですかね、うんうん、ジェリーをネズミのジェリーをトムが追っかけてって、で、うん、崖にこう崖のところまでこう、うん、ジェリーが逃げていって、ジェリーはキュッてひっくり返った、あのあれあの、崖プチでこう折り返すんですけど、うん、トムが勢いがあるから、うん、走って自分は気づかなくてずっと追いかけて、うん、でも全然落ちないと、ところが、うん、あと気づいた瞬間に落ちるんですよね、うん、トムはね、うん、気づいた瞬間に、ところが気づかない限りは動いてですよね、うん、あの空中でこうずっと彼は浮いてるんですよ、気づいてないから、うんうん、で資本主義っていうのもそういうところがあって、うん、もしかすると地球が崩壊、人類が死に絶えても資本主義は何らかの形で生き延びていくかもしれないっていうぐらいこう、うん、ある種はっと気づく、資本主義は自分は気づくことはないんですよね。自分で気づくことはないんですよね。うん、で、マルクスの資本論の洞察の一つは、うん、資本家が貪欲なわけじゃない。おうおう、別の資本家、貪欲、資本主義は貪欲だっていう言いますけど、うんうん、資本家が貪欲だという形で、そういう形で我々はこう、うん、批判するけれども、うん、それは、ね、ちょっと本質をついていないっていうんです、ね、おうおう、で資本家っていうのは基本的に貪欲だったり禁欲的だったりするいろんなタイプの人がいるんですよね、うん、初期の資本家特にねプロテスタンティズムが重要な役割を果たしているっていうような議論にのっとるならむしろ禁欲的だったわけですよね。おうおうおう、じゃあね何が貪欲かって言ったら、これは資本主義というシステムが貪欲なんですよ。でそれを貪欲たらしめてる、人間っていうのはそのエージェントなんですよね。あの資本家っていうのはその資本のシステムを体現しているエージェントなんですよね。資本家が嫌でも貪欲たらざるを得ないんですよね。こうシステムは貪欲たらざる、うん、資本家はもうつましい生活してて慈善活動もしてるかもしれない、うん、でもそれはこの資本の貪欲、破壊的な破滅的な貪欲を止めるのにはほとんど役に立たないわけですよ、うん、それはもう今のあれビル・ゲイツなんか見てても分かります。あ、確かに、ね、偉いですもんね。ビル・ゲイツ見てるといや立派だなとか思っちゃう。その慈善活動とかもねしていて貪欲っていう感じはあんまりしないですもんね。資本家は、貪欲、それは偽善とも言われますけど、うん、一方では本気だったりするわけですよ、本家、うんうん、で憂いて、慈善活動でなんとかアフリカの飢餓をこれ以上食い止めたいと思ってたりするわけですよ、うんうん、ところがそれは個人は資本のエージェントに過ぎないから、うん、資本のシステムは貪欲で、あらゆる箇所から利潤を、うん、追求してやまない、うん、一瞬たりともそれをやめてしまえば死んでしまうシステムなので、うん、全体には何の影響もないわけですね。だからこそ欺瞞として作用してしまうんですよ、うん、当人のことは、善意であれそれは欺瞞、本当の問題を隠すということにしかならないんですね、うんうん、当人はそういうつもりがなくても、うん、そうこのシステムが、いやこの本の中でその
ブルジットジョブの特徴の一つとしてプレテンドっていう、まあ、してるふりっていうか、仕事を本当はこれ必要ないのにでも忙しくちゃんとやってるふりをするみたいなことも書かれていて、それはこの資本のシステムがそう、もうそういう性質のものだからっていうことなんですか？いや、これはね、資本システムそのものと関係あるわけじゃないんですよね。うん、あの資本のシステムそのものがそういう、うん、仕事をこう求めてるわけじゃないですよね。うん、例えば資本、今言った資本家っていう人は本当に働いてるわけですよ。うんうんうん、本当にこう富をこう増大させようとしてアクセクアクセク、うん、ハードワークやってるわけですね、うん、でむしろブルシットジョブが一番該当する人たちっていうのは、うん、その下の人たちですよね、うんうんうん、その資本家たちの一番トップにいるレベルの人たちのこう富、そういう人たちが媒介になって富をこう循環させるときに、そういうこう、うん、やってるふりも含めて、うん、そういうこう無意味な仕事が生まれてくるっていう話なんですよね。うんうん、そうか、ある意味で言えばね、これ今の文脈で言うと、うん、資本主義のある意味で自滅的な傾向に対する一つの緩和作用でもあるんですね、うん、ブルシットジョブっていうのは。へー、今のこう、うん、例えば今どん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 こう自動化されていって仕事がこう、うん、減ってるというふうに言われますよね、はい、実際にこうもう機械化されないで残る仕事っていうのはかなり少ないと言われてます、うん、またこの今のこう不安定雇用とか失業者の増大とかこう格差の拡大という状況の背景の一つにはなってるんですよね、うんうん、でもそれ放置していると本当にこうバッタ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 こう社会が不安定になると、うん、でそうなると資本主義の存続も危うくなると。でその際にかつてはこう下からの圧力があって、うん、こう富を再配分、労働者に再配分するというような形でこの資本主義の自滅的作用っていうのは緩和されましたけど、うん、今は上からトリックルダウンじゃないですけど、こうガーッともう巨大に集まった富をそういうこうミドル層にばらまいていると、うんうん、というような、それによってこう資本主義の自滅的傾向を一手押しとどめているっていうのがこのブルシットジョブ論の一つのですよね。じゃあ今のこのなんだろう、ミドル層にばらまかれているのっていうのは、なんというか自然発生的に資本主義がこう危機を乗り越えようとして見出した活路でもあるんですかね。これも誰かが発生して、うん、そうだっつってブルシットジョブだっつってやってるわけじゃなくて、いろんなところで起きていた現象がこう相まって、あ、これはなんかこういう形でなんとかこう今のところうまくいってるなっていうような、気づきというか、うん、そういう経験みたいなものがある意味重層して今の生きてるというような感じですよね。だいたい権力というものなんですよ。よくこれミシェル・フーコーというね、こう哲学者が権力を20世紀一番考えた人の一人で、うんうん、彼が、大体権力っていうのは失敗してうまくいくもんだっていうんですよね。失敗してうまく、大体ね、もともとの目的では失敗してんだけど、副次効果ってなんかうまくいったみたいなことの経験が折り重なって、うん、一つの権力を作っていくっていうんですよね。これフーコーはね、一番いい例として引き合いに出したのが監獄なんですよね、刑務所なんですね、うん、近代の刑務所っていうのは基本的には、強制を目的にしてるんですよね、うん、強制を目的にしてるから監獄システムってのができるわけですよ。それまでは単に留め置いて処刑するまでとか、その場でお仕置きをするとか、うん、そういう刑罰があったんだけど、
近代になっていくと近代刑務所体制というのは基本的には人間をこう罪を犯した人間を強制して、正常な人間にしていく日本語で言うと真人間に変えて、だからこそああいう長く留め置いてさまざまな技術訓練を課していくっていう、そういうシステムに変わった。ところが強制という面では近代刑務所っていうのは基本的に初発の頃から失敗してるんですよ。絶対再犯率は日本でも高いですけど、基本的に刑務所で、犯罪者集団っていうのはむしろこれよくね映画とか小説なんかでなってますけど、刑務所で犯罪者はより犯罪者になっていくし、よりネットワークを強化していくし、そこで新しいこう、アイデンティティを身につけたり、犯罪者としてのアイデンティティとか、要するに仁義なき戦いなんかであり、そこで敵を交わしていくとか、そういうように、元のそういうふうに機能していく側面っていうのも強くて、ないですよ、もちろん。もちろん強制が成功している例なんてもたくさんあるわけですけど、でも基本的に目的からすると、最初から批判されてるんですね。全然成功しない、ね、むしろ犯罪者を増やしてるっていうふうにはずっと言われてるんですよね。ところが副次効果があったわけです。副次効果って何かというと、要するに犯罪者というものをちゃんと管理できるということになったんですね、集団として。いつも犯罪者というものをこの動向というものをこうはん刑務所を通してこう都市とか一つのこう、支配の単位の中で、管理できるの、管理監視できる、そういう、 こう資本主義の中で必ず生まれてくるようなマージナルな層というものを管理監視できるようになっていく、そういう意味では成功者っていうんですよね。でもそれっていうのはもともと刑務所の目的でも何でもないです強制ですからね、いつの間にかだから目的がすり替わっていたというか、みんな見誤って違うことが立つされて、まあ、それが副次効果というか副次的なっていうのか、副次効果でさまざまな権力のテクノロジーとして、活用されていくんですよね。権力はそういうもんだっていうわけです。誰かコントロールセンターにいる人間がこう、構図を作ってこれでやるってやって成功したことはほとんどないんですよ。ところがなんか失敗例とかがいろんなものが生まれてきて、それが積み重なって、ある社会、ある時代のある社会のこう支配のありようというものを決めていくんですよね。だからね、これはね、陰謀論なき陰謀論なんですよね。だからこれの方が役に立つな、これをやろうよ、この残しとけ、残しとけっていうやつはいるんですよ。だから、陰謀したわけじゃないですよ。なんか失敗があって、これうまくいかないですね、やめますかって言ったときに、いやいや、なんか偉い機能してるじゃないかと、こう、なんか偉いか、いい感じで、この、なんか、あいつらは監視できるぞと、よく言われたじゃないですか、ヤクザを解散させるとより犯罪者が散らばるから危ないんだというような形で、暴対法とかに対する批判する論理があったと思うんですけど、それもこの発想の裏返しですよね。犯罪者集団は犯罪者集団として管理した方が、なんか実は警察とかと三権分立じゃないけどうまいことバランスが取れているとかも言いますもんね。その地域の犯罪が、まあ、そういう犯罪集団のおかげで減ってる面もあるみたいなことも言うくらい、そうか、図らずもそういう効果もあったみたいな。素晴らしい成功するなんですよね。ネオリベラリズムとか、ネオリベラリズムもネオリベラリズムの綺麗な理論が実際にそのまま適用されてるわけじゃ全然ないですからね。いろんな失敗とか、こう それがなんかいつの間にかこう失敗経ても、それがいつの間にか支配の手段としてはうまくいく、
ネオリベラリズムもある意味で失敗しうまくいくっていう典型で、ネオリベラリズムが民営化とかによってこれだけ成果を上げるっつって、実際上げたことなんてあんまないんですよ。でも書いてますけど、大学改革なんていうのも日本でだってずっとやってますよ。民営化、ネオリベラリズム改革やってますけど、どうですか大さん。ねえ、改革ってうまくいったっていう話聞いたことあります？ないし、すごいこれも大学の先生たちに出ていただいてるから、このチャンネルで皆さんその大学の変貌をすごい嘆いてるというか、いや、なんでこんな形になっちゃったんだろうっていうのは先生たちからちょっと伝わってくるという労働条件の厳しさだけじゃなくて、これがデータとしても生産性にも何にもつながってないです。むしろ日本はどんどん低下しますよね。大学の地位は低下しますよね。でこれはもう改革が失敗してるんですよ。にもかかわらず、延々延々繰り返されてるんですよね。これはネオリベラリズム全体にも言えるんですよ。ネオリベラリズムっていうのは基本的にトリックルダウンっていう理を中核に置いてますけど、とにかく格差を増やせばいいんだと。格差はいけませんじゃなくて、格差をどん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 作っていけば、それが富が上に集中していけば、どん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 下にこう流れていくんだと、でみんなが底上げされていって成長率もどんどん上がっていくんだと。ところがそれはもう失敗続きなわけです。もう全然成功しない。20世紀のケインズ主義をものすごく敵視してますけど、あれうまくいかないんだって言いますけど、ケインズ主義の時代の成長率ってのはそれこそ 10% が 20% だったんです、彼らの基準で言えばですよ。ところがネオリベラリズムに移行してからっていうものを、そういうね成果をに近づいたことすらないんですよ。でこれ何度もネオリベラリズムはだからいつも死んだって言われるんですよ。ネオリベラリズム死んだし、全然死なない。それはそのオルタナティブがかつてのようには見えていないというのも一因なんですけれども、もう一つはネオリベラリズムが狙うものは、ネオリベラリズムが言ってるものとは必ずしも同じじゃないからなんですよね。環境であるとか、全体の底上げであるとか、人々の自立とか自由とかじゃないですよね。これは我々をこう抑えておくために、もうすごい大雑把に言うとですよ、いい支配の体制なんですよね。経済の論理ではもうほとんど破綻してる、失敗してるんです。政治の体制としてはめちゃくちゃうまくいってるんです、なるほどな、なんか反抗してくるやつもどんどん減ってるし、どんどん状況悪くなってるのに、労働組合ではもう全然機能しない、取り締まりはどんどん厳しくしできる、公園とかそういうのもガチガチにもう公権の場にはできて、自由に使えるっていう領域どんどんこう狭くして、やばいものはどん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 支配する側にとっては排除できている。そういう意味じゃね、ものすごい成功してるんです。確かに。だからやめられない、政治家たちがもうだって問題だとは思ってるわけじゃないですか。成長率は上がんないし、格差は広がってこう文句も出るというか、だけど政治体制としてはいいから、やめる動機にがないっていうか、やめる動機がないし、ある意味で言うとうまくいってる人はめちゃくちゃうまくいってるんで、例えば今回のコロナだって、一番打撃を受けたのは貧困層とか普通に生活してる人たちって、それでだからつって、人類全体が困ったわけじゃないですよね、これね。莫大な利益を上げた人たちがたくさんいるわけですよ。それでもうまたこう前代未聞の格差が広がってるわけです。これは僕はよく破局の不均等な配分つってんですけど、ね、21世紀っていうのは破局の時代に入ってって、エコロジカルな破局が、これはもうこう感染症という面でもそうなんですけど、どんどん深まっていくと思われるんですけど、それって別に僕らのこう
カタストロフのイメージっていうのは人類全体が昔の SF みたいに人類全体がガーってこう災害にあって、それで人類全体が対応しなきゃいけないっていう形でやってくるわけじゃないんですよ、うん、破局はね止めるものにはものすごいビジネスチャンスを与えるんですよ、うん、だから逆にそれは戦争がなんでやめられないかと一緒ですよ、うんうん、なんであんな悲惨な戦争を人類全体がこんなにやめてほしいと望んでるのにっていうふうに、うん、僕に考えちゃったりもしますけど、実は望んでる人たちがいっぱいいるんですよね、うん、軍事産業だとかね言いますもんね、軍需があって、ねね、それと同じように、うん、エコロジカルの破局、資本主義の破局っていうのはそこから富を得る人たちがたくさんいるんですね、うん、でもその人たちもなんだろう、本当はこれは持続可能ではないというか、一時的な莫大な富は得られるかもしれないけど、まあ、買ってくれる、ね、消費者が絶滅しちゃったらというか、みんな打撃を受けて買えなくなっちゃったら本当は困るはずだし、地球環境レベルで見たら、まあ、自分たちだって困るはずだとまでは思ってるんですかね。どうなんだろう。基本的にこれもマルクスが引き合いに出した格言ですけど、我が亡き後にこうできたれですから、うん、資本主義の格言は自分たちがいなくなって地球が滅亡しようが、それは自分たちがいなくなっての後のことだったら構わないということなんですね、でそれとあと資本主義っていうのは、資本主義そのものは一切というものは考慮しませんから、うん、とにかく成長、とにかくあの富のリターンを極大化するっていうのが命題ですから、うん、人がどれほど死のうが、うん、地球が崩壊しようが構わないわけですよ。へで、それを食い止めるのは資本とは別の論理なんですよね、うん、さっきも言ったこうポランニーだったらそれは社会って言ったわけですけど、うんうん、ネオリベラリズムは社会を解体しどんどんしてますから、うん、我々のコミュニティとかこういう中間集団、組合のような中間集団をどんどん解体してますから、そういう資本の見方、資本のパースペクティブをそのまんまもう機能となったような層が今のこう下からこう自分がよくねこれも言うんですけど、支配する側っていうのはいつも我々から見たらそう見えないような安定してるような時も、うん、いつも自分が縛り首になるっていうのは恐怖してるっていう。うん、得るものもいつも略奪される、うんような危機感を持ってるっていうふうに言ったりもするんですよね、うん、彼らはむしろそういう意味で、資本のエージェントとしてこうエージェントとしてそういう機能すればするほど、うん、おそらくそういう全体的な長期的だったり全体的なこう展望というものは見えなくなっていくんじゃないですかね。もちろん口では言ったりは しますけど、それをこう、おそらくこの矛盾を解消するのは本当にポスト資本主義に向かう以外にはないんじゃないですかね。ここもそれはなんかこの、まあ、近年のねここ何年か あの学問領域から盛んにこう叫ばれていることというか、まあ、資本主義の限界であるとかポスト資本主義とかをこう考え、みんな考えつこうとしてはいるけど、だしこのグレイバーも先生著書の最後に書いていた、まあ、想像力だっていうことを言ってて、ね、どうにか別の形、まあ、絶滅、みんながこう絶滅しないような形になってほしいとはみんな思っているものの、なかなかその手法というかやり方がいい、あの代案がないっていうのが現状なんですかね。ただでもね、今本当に過渡期で、うん、ようやくこう何が課題か、何を考えなきゃいけないか、
どういう今我々危機の状況にあるのかっていうのがうっすらと見えてきた状況だと思う。で、グレバーっていう人は人類学者で、すごくもう人類史をこう近代の中だけでいろいろこれまで考えてきた、やり方と違って人類史全体をこう通覧しながらもう広い視野でもう一回こう人類史そのものを見直さなきゃいけないというふうに言うわけですけれども、おそらく、今ねこうやって人類学がすごく人類学とかあるいは考古学っていうのがすごく重要な役割を果たすようになりつつあるんですよね、うんうん、でこれは多分もう近代の中でいろんなことをひっくり返したんじゃダメじゃないかというような感覚がねどんどん強まってきてるんですよね、うんうん、でそれに多分今のこう人類史とかこうさまざまなこう考古学とか人類学の発見がこう相まって、我々のこの世界の見方を今徐々に変えつつあると思うんです、うん、それは多分一方ではこうもうこのシステムでは長続きできないと、うん、だからといって近代に生み出されたいろんなオルタナティブっていうものはもはや、危機をこうブーストするものであったけれども、うんうん、それを解消するに役立たなかった、うん、じゃあどこにこう手がかりを求めるのか、うん、っていうことをこう広い視野で今みんながこう求めつつあるんじゃないかと思うんですね、うん、このご著書で出てきたそのグレーバーが出会った、まあ、南の島の人というかで、こう西洋圏の人がそこに行ったら、うん、なんでもっと働かないんだって、そんなんじゃゆっくり過ごせないじゃないかみたいに言ったら、いやそれは今俺たちがしてることじゃないかみたいに言ったっていうのは本当にそう、その通りだけど、当のこうそこに中にいる人たちには気づけないっていうか、そんなアクセス働いてで、なんか何のために生きてんだっけみたいなことがね、その状況にいるとなかなか見えないんだけど、でも親おかしいぞみたいにはだんだんみんなが思い始めてるというか、 そこからね、どうにか、うん、なんこのネオリベラリズム以外の方法が生まれてほしいなっていうのはすごい思いますけどね。そんな不必要な仕事をしてるって自覚ありながら働くのってだって切ないですしね。多分おそらく、うん、今みんながそういうみんながっていうか、こういう破壊されれば破壊されるほど利益を得る人たち以外は、みんながねこの次のフェーズ、人類史のフェーズをこう準備するプロジェクトに参加してるというふうにもみんな、それはもう第三であれ、これ見てる人であれ、全員がむしろこう主体である。多分誰か天才がねこう未来の絵図を描くなんてことはこれまで人類史でもなかったです。大体ねことをやると、大災害が起きるわけですよ。強大な権力者が自分の図式をこうガーッと、社会、それを社会で再構成しようとすると大体は大破滅で終わる。でもそうじゃなくて、ここでね最後に言いたかったのは、うん、本当はね、そんな大それた話じゃないってことを強調したかったんですよね、うんうん、なんかねそれ逆に言うと、うん、この今の我々が生きてる世界っていうのはものすごく盗作してるんですよね、うんうんうん、ものすごい発想が盗作してて僕ら、うん、でその盗作が隅々まで行き渡っていて、要するに健康になるには死ぬしかないとか、死ぬほど、うん、病になるしかないみたいな発想がすごく根付いていて、それがみんなを自ら不幸にしていると思ったんです、うん、だからこうささやかなことがなんか異常なまでにこう難しく映ってしまう、うん、でそれがこのこれはね、南の島ジョークなんですよ。よく引き合いに出されるんですよ、うん、これ人類学者だけじゃなくてよく引
気合に出される冗談でジョークで、南の島に行った冬なヨーロッパの旅人旅行者たちが、お金持ちたちがね、こういう昼間から寝そべってる、先住民原住民の人たちにね、君たちはそんな怠けてるからね、怠けてどうすんだと、ちゃんと働きなさいって言ってね、働いたらどう、あ、これ宣教師になることもあるんですよ。宣教師になること、働いたらどうなんだと、僕らみたいに昼間からこうやって南の島遊べるじゃなかった、僕たちが俺らが今やってることじゃないかっていう話が重要で、これグレーバーも好んで引用するんですけど、これってなんかね、大したことのないような、よく言われるから聞き流してしまうんですけど、結構やっぱ範囲は重大で、単に昼間からウィークデーの昼間に寝そべりたいときに寝そべりたいっていう話ですよね、あれはね。別に宇宙を征服したいとか、ここも書いてますけど、ブランドショップを全部もうこう漁って回りたいとか、誰かを一つの国を支配したいとか、そんな話じゃないわけですよ、全然。で、今の世界っていうのは基本的に、傲慢で、つまり自分たちの世界っていうのはこれまでかつてなく技術的達成を得て、で、かつてなくこう知的にも発展していって、富も繁栄しているというふうに、言うわけですけれども、たったこれだけのことすら、そういうたったこれだけのことですら達成できないっていうのは、なんでこんなに人はこう自殺してしまうまで職場でいじめられたり、併用したり、明日生きることを心配しながら毎日生きるなんていうことが、まだこういうそこまで我々の世界を自慢するんなら、こんなことまでどうして解決できないんだって話ですよ。おかしい、ところがおかしくないように思わせてる何かがあるんですよね。で、ここをこうおかしいと思うことがまず大事ですよね。実際にこれだけの食物がの生産が余っていながら大量に廃棄されたから、一方で飢える人がいるっていう、それだけでもおかしな話なんですよね。この社会の世界が根本から何か間違っていることも、可能性があるにもかかわらず間違っていることの端的な例なんですよね、これね。本来解決してるんですよ。本来解決してるのに、解決できないと思わされてるんですよね。で、ここが一つポイントかなというふうに、ありがとうございます。本当、ね、本当は誰も飢えなくて、誰も住む家に困らなくていいぐらいの富がもうあるのに、すでに。でもそれが実現されないっていう、このおかしさでね、その昼から。だってこの100年前にケインズは週3回、週3日労働、5時間、週3日労働で、トータル15時間働けばいい未来になってるはずだって言ってて、そうなってておかしくないぐらいテクノロジーだって発展してるのに、寝そべりたい時に寝そべれないっていうね、本当にどうにかしたいですよね。みんなでこうおかしさを感じて、どうにかしていきたいっていうのはすごい強くこの本を読んで改めて思いましたね。はい、今コメントでも見てる方が、お金だけが価値観の全てになってる人が多いんだよなとか書いてありますけど、そうですね、お金とか価値観の重きを置かれるのが資本主義というか、そうじゃなければ資本主義は自滅しちゃうから、もうそういうシステムの、ね、おかしさっていう、そうですね、
ちょっと今日はね、あんまりエッセンシャルワークの話ができなかった。それそうだそうですね。ちょっとまたもし先生がお時間あるタイミングがありましたら、はい、ぜひ聞かせてください。あのエッセンシャルワークがなぜ給料が低いのかっていうのもね、この本の見どころというかすごい面白いところだと感じたので、まあね、大事なところポイントですよね。はい、今日お時間長くなっちゃいましたけど、またぜひ、はい、お話聞かせてください。すごい面白かったです。今コメントでも面白いとかいい話ですね本当にっていうコメントがたくさんありました。ありがとうございます。ご視聴いただいた皆さんもありがとうございました。すごい勉強になりました。またこの本も皆さんぜひ読んでみてください。私はこれには初めてマルクスを知れたっていう感覚があった、本当に勉強になった本でした、はい、ありがとうございます。ぜひぜひまたお話聞かせてください。はい、ありがとうございます。